ニュースポスト7です。恋人との愛の巣を探していたのでしょうか。一般男性との熱愛が発覚した新井恵里奈アナが今年の初春、物件探しに勤しむ姿をキャッチしていました。都心の一等地に立つ築浅のマンションを訪問した新井アナ、不動産店のスタッフとともに30分ほど内覧し、満足そうな表情で外に出てきました。芸能関係者によると、新井アナは近年不動産探しが趣味みたいになっていて、週末は物件の内覧に行くことが多いそうですとのことです。